正しく使えばレーザー治療は本当に効果のある治療ということをお伝えしていきたいです。効果が出るのはが原因でいびきが起きている場合に限られます。は先に解決しないといびきが改善しないことがあります。いびきはちゃんと原因を調べれば必ず解決できる問題です。一人で悩まずにぜひ医師に相談してください。こんにちは。いびき治療専門家の木村です。先日こんな患者さんがクリニックに来られて開口一番こうおっしゃったんです。半年前に別のクリニックでレーザー治療を受けたんですが全然変わった気がしなくてお金も時間も無駄にした気がしてもう治療自体が信用できなくなってしまいましたというふうにおっしゃいました。その方のお話を詳しく聞いていくと術前の検査がほとんど行われていないということが分かりました。自分のいびきがどこから来ているのか、重症度がどのくらいなのか何も確認しないまま治療を受けたそうです。実はレーザー治療誰にでも効くわけじゃないんです。知らないまま受けてしまうと高いお金を払ったのに効果がなかったという結果になりやすい落とし穴があります。今日はそんな落とし穴を正直にお伝えした上で失敗しないために事前に確認すべきことをお話ししようと思います。レーザー治療を検討している方はもちろん過去にレーザー治療を受けたけど効果がなかった方、これに当てはまったら調べる手を一旦止めてこの動画を最後までご覧ください。私はレーザー治療を専門とする医師として10年以上にわたっていびきや睡眠障害の治療に携わってきており、日本レーザー医学会の認定医でもあります。今日お話しするのはレーザー治療を否定したいわけではありませんし、むしろ逆で正しく使えばレーザー治療は本当に効果のある治療ということをお伝えしていきたいです。実際に海外の医学論文で2023年にヨーロッパの医学誌に掲載されたランダム化比較試験という医学研究の中では最も信頼性が高い手法なんですが、その研究では切らないタイプのレーザー治療を受けたグループはプラセボですね、実際効果がない治療ですねを受けたグループと比較していびきが統計的に優位に改善したという報告がされています。また別の研究では患者満足度が 65% から 85% という高い結果も出ていますので、レーザー治療は効く。ただし正しい人に正しい方法に使った場合に限るということなんですね。ではなぜ効かない人がいるのかっていうのを理解するためにまずレーザー治療のメカニズムについてお話しさせてください。切らないタイプのレーザー治療は喉の粘膜にレーザーを当ててその熱でたるんだ喉の肉を引き締めることで気道を広げる治療です。つまり効果が出るのは喉の粘膜のたるみが原因でいびきが起きている場合に限られます。気道の外側から脂肪で押しつぶされている肥満の方や鼻詰まりが原因で口呼吸になっている方、舌の付け根が落ち込んでいる方っていうのはそもそも効きにくい構造になってるんですね。これが効果を感じられない本質的な理由でして、この前提を頭に入れた上で効果がない理由を4つ見ていきたいと思います。1つ目は複数回の治療が必要ということですね。切らないタイプのレーザー治療、例えばナイトレーズとか当院で行っているソノアレーズっていう治療は平均でだいたい6回ぐらいの治療が必要になります。イメージとしては、お顔のたるみのケアをするときに1回のマッサージで劇的に変わるというよりもコツコツと続けることで少しずつたるみっていうのはリフトアップしていきますけれども、レーザー治療もそれと同じで、1回だけの治療で終わるっていうわけではなくて複数回通うことを前提とした治療なんです。問題なのはこのことを知らずに1回受けたけど変わらなかったとか効果がなかったと判断してやめてしまう方がいらっしゃることですね。これはとってももったいないことなので、最初の診察とかカウンセリングで何回で効果が出始めるのか、何回で一区切りなのかっていうのを必ず確認してください。それだけでレーザー治療の受け止め方が全く変わってきます。2つ目、術後に喉の痛みや違和感が出ることですね。これも治療の種類によってかなり違いますが、切除を伴うループ治療という治療の場合、術後 1,2 週間ぐらいはしっかりとした痛みが続くことがあります。食事のたびにヒリヒリする感じで硬いものが食べにくいというレベルなので、人と話すことが多い仕事の方や接客業の方はスケジュール調整が必要になる場合もあります。一方で切らないタイプのナイトレーズやソノアレーズはループと比べると痛みはずっと軽いですね。治療中はほとんど痛みを感じない方が多く、術後も日常生活の影響が少ない傾向があります。ただ全員の方がですね痛みがゼロかというとそういうわけでもなくて、喉がヒリヒリしたり数日間風邪をひいたみたいな違和感が続く方っていうのもいらっしゃいます。治療後にですね気をつけてほしいこととしては、辛いものや熱いものなど刺激の高いものっていうのを食べないことですね。あとアルコールはできるだけ控えていただくこと、また十分に休息をとること、この3つを守っていただくだけで回復が随分早くなるので、治療を受けた後どういうふうに過ごすか回復の速さに直結してきます。特に当院ではスノアレーズという独自のレーザー治療を行っておりまして、切らないということと治療時間が15分で終わってしまうということ、ダウンタイムがほぼないっていうところがメリットがたくさんありますので、いびきを治したいという方は右上の QR コードからぜひ LINE 登録をしていただければと思います。メッセージをお待ちしております。
3つ目は費用が高いということです。切らないタイプのレーザー治療は健康保険が使えない自由診療になります。1回あたりの費用はクリニックによって差がありますが、だいたい市場全体では1回8万円から10万円前後が多いです。ここで大事なのは1回いくらではなくて、総額でいくらかかるのかっていうことを最初に確認することですね。初回だけ安くなっていて、2回目から通常価格になるケースもありますので、しっかり聞いておいてください。一つ比較として考えてほしいのが、睡眠時無呼吸症候群の治療である CPAP 治療ですね。CPAP は保険適用で月々数千円程度ですが、これは使い続ける限りずっとかかり続ける費用なんですね。まして CPAP 治療っていうのはやめると元に戻ってしまう根本治療ではないというところが難点の一つになりますね。すなわち CPAP 治療を10年続けるとすると、それだけで数十万円になることがありますが、レーザー治療はうまくいけば一定の回数で終わるので、長期的な視点で見るとレーザー治療の方が安くなるケースも多いと思ってます。4つ目は万能な治療ではないということですね。レーザー治療は全ての人に同じように効くわけでは残念ながらありません。その一番の理由がいびきの発生場所の違いですね。いびきって音が出る場所が人によって異なっていて、喉が原因の人もいれば鼻が原因の人もいたり、下の付け根が睡眠中に喉の奥に落ち込んで気道を塞いでしまうタイプの人もいます。レーザー治療が効果を発揮できるのは主に喉が原因のいびきの方です。鼻詰まりで口呼吸になっているタイプのいびきの方は、喉にいくらレーザーを当てても残念ながら改善はしないんですね。それに加えて体型も大きく影響します。身長と体重から計算で導き出せる BMI っていう数値があるんですけれども、これが25を超えてくると肥満っていう風に定義されます。この20以上の方っていうのは気道の周りにも脂肪がついていますから、それが原因で気道が押しつぶされていびきの原因になっている場合がありますね。すなわち内側からレーザーでいくら引き締めようとしても、外側から脂肪で押されていたら効果は出にくくなってしまいます。こういった方はレーザー治療と並行して減量にも取り組んでいただくことが必要になってきます。さらに見落としやすいのが無呼吸の重症度ですね。睡眠時無呼吸症候群の検査で AHI っていう指標があるんですけれども、1時間に何回呼吸が止まったり浅くなったりするかっていうのを数えた数値ですね。この数値が高い方はレーザー治療だけでは不十分な可能性もあり、効果を感じにくくなることもあります。自分の重症度を知らないまま治療を選ぶと適切ではない治療を受けてしまうことにもなりかねませんから、自分の HI を把握するってことも治療選択の第一歩になります。ここまで4つのデメリットをお伝えしましたが、レーザー治療を受けなくても今日からできる改善方法があります。生活習慣の見直しですね。まず BMI25 以上の方は減量することから始めてみましょう。気道の周りについた脂肪で気道が押しつぶされている状態なので、治療と並行して体重を落とすことでレーザー治療の効果も出やすくなります。逆に言うと体重が変わらないままだとレーザー治療を受けても効果が頭打ちになってしまうこともあります。次にお酒です。就寝前の飲酒は喉の周りの筋肉を緩めてしまいますから、気道がより塞がりやすくなってしまいますね。毎晩晩酌の習慣がある方は、せめて寝る 2,3 時間前を控えるだけでもいびきの出方っていうのがかなり変わってくると思います。そもそも寝酒は眠りやすくなるっていうふうに思いがちですけれども、実は睡眠の質を下げる原因の一つでもありますので、控えてもらうに越したことはないですね。そして最後は喫煙です。タバコは喉や気道の粘膜に慢性的な炎症を引き起こしてしまいます。炎症が続くと粘膜が腫れた状態になりますから、気道がさらに狭くなってしまいます。治療で引き締めた喉を喫煙で台無しにしてしまっているケースも少なくありません。この3つのうちどれか1つでも心当たりがある方は、治療と同時に少しずつ生活習慣を改善してみることを意識してみてください。生活習慣が整うだけで治療の効果が全く変わってきます。最後に一つ見落としがちなポイントをお伝えすると、鼻詰まりがある方は鼻の問題を先に解決しないといびきが改善しないことがあります。アレルギー性鼻炎や慢性副鼻腔炎、鼻中隔湾曲症といった疾患がある場合、口呼吸が習慣化してしまっていて、喉にいくらアプローチしても効果が出にくい場合があります。心当たりがある方は耳鼻咽喉科の受診も合わせて検討してみてください。デメリットを知ることは安心して最善の選択ができるということにもつながります。いびきはちゃんと原因を調べれば必ず解決できる問題です。一人で悩まずにぜひ医師に相談してください。当院では無料カウンセリングも受け付けております。右上の QR コードから公式 LINE にご登録いただくと、無料カウンセリングの予約や快眠につながる100個の施策をまとめた特典をプレゼントしていますので、ぜひ LINE 登録をお願いします。それでは皆さん、おやすみなさい。